イスラエル軍がガザの病院に突入しました。でそれをアメリカ政府は賛同してるんですよ。でそれで日本政府はこの国会の中でもこれは国際人道法違反ではないのか、その疑いはせめて言えないのかっていうのに対してもコメントは控えるって、そんな恥ずかしいことを言ってるんですよ。これが虐殺でなくて何なんですか。これが力による一方的な現状変更でなくて一体何なんですか。アメリカの二枚舌の正義があなた方の正義なんですか。それならば二度と正義を語るな。国際社会は共犯なんです。まず冒頭、イスラエルによる容赦のないガザ無差別攻撃に対し日本政府は即時停止を求めずに、事実上ですね、この大虐殺を追認していることに強く抗議いたします。政府は何やってんですか。れいわ新選組はすでに10月19日外務省で同盟国アメリカに対して今すぐイスラエル支援をやめるように働きかけること、そして国連などの場でですね、イスラエルによるパレスチナの占領政策は国際法違反であるということの検証と是正、これをするように要請をいたしました。改めてそのことを強く政府に申し入れます。日本外交に何が必要か一言で言えば、アメリカの顔色を伺うような姿勢はやめようということです。今イスラエル政府の中枢はガザを殲滅するといった市民の虐殺を意図したメッセージを発しています。これは明らかなジェノサイドです。このような行為を平気で行えるのは欧米、特にアメリカ政府がこれを容認し支援してきたからです。これに日本は追従すべきではないと私たちは考えています。世界中で若い世代を中心にガザに連帯する空前の規模のデモが行われています。日本もこれに連携し粘り強く独自支援を行っていくべきです。もう一つ、日本の外交にとって必要なのは武器の輸出を行わないこと、死の商人にならないということです。しかし残念なことにですね、前の国会では事実上の武器輸出法が与党どころか立憲民主党まで賛成して成立してしまいました。私たちは今こそ平和のための積極財政、生活のための積極財政が必要だと考えています。